がちっちゃいもんで、次の日の8月1日がハイドレッセンスです。こんばんは、くまさんありがとうございます。こんばんは。そんな感じで土日公演でございます。こんばんは。すごい久しぶりな気がするぞ、この感じ。ショールームが久しぶりな感じするね、します。こんばんは。アイドルエッセンスです。岡本氏、あーね、そう朝見てすぐに連絡した。あの SKE48 さんの岡本彩香ちゃんって子がいるんですけど、岡本氏とあの仲良しで、メダルありがとうございます。今日朝起きた時なんかボムさんで水着グラビアやるってツイッターで見て、へっってすぐに連絡した。こんばんは。そうあやちゃんがね、そうなんだよ、すごいよね、おめでとうって LINE した。こんばんは。今日はみんな火曜日なんだよ。もうさ、夏休み入る前からだんだん私曜日感覚がなくなってきて、本当に何曜日なのか分かってない。こんばんは。せめてこう、あのせめてもの感じで公演だけがちょっと曜日感覚目印。こんばんは。そうそうそう、今日ね、青ね、あ、今日半からカラオケ配信します。もうちょっと早くするか、今日はちょっとカラオケ配信しますね。先にテロップ入れとこ。あ、コメントが長すぎます。できたー。カラオケ配信。眠そう。私も眠いの、今日めちゃめちゃ。朝ね。朝起きた、あ、なんか久しぶりにゆっくりな日だったから、寝ようと思って。なんか寝たいなと思って、朝ちょっとゆっくり目覚ましかけないでゆっくり起きようと思ったの。そしたら今日朝8時に目覚めて、8時から起きてたけどちょっと眠い。こんばんは。なんか目覚ましかけないで起きたらさ、絶対10時とかになると思ってたの。朝の10時とかに起きて、な、別に朝ゆっくり起きるって決めたのに、決めたけど結局はまだ時間無駄にしちゃったって思うんだろうなと思ってたら、8時にね起きたんだよ。そう、用事もろもろ片付いた。で今日はあのお家にいた、お家にちょっというか何もなかったからスーパーに行ってきて、スーパーに行ってきて帰ってきて、でも今日雨降ってきたからさ、でそれでお布団を布団を
ちょっと薄くした、まだ夏仕様にしてなかったんかいっていう感じなんですけど、布団を夏仕様にする作業を今日はしました。めっちゃ本当に高校生って感じだけど、そう買い出ししてたんだよ。なんか全然行けてなかったからさ、ちゃんと人参も人参人参とか買ってきたんだよね、ピーマンとか。こんばんは。いやでもなんかさ、最近めっちゃ暑いし、暑くてさ、まあ寝るとき朝すごい暑くて目覚めるなって思ったんだけど、ちょっと布団変えたから、まあ涼しく、朝も涼しく起きれるかなって期待しておるところ。だから今日は寝るのが楽しみなんです。さっきから布団が私のこと呼んでるんだよね。でも言ってない、まだ。料理配信さ、料理配信あれなんだよね、なんかあんまりキッチン NG みたいな感じで、キッチン NG みたいな感じ、すいません。お豆の返信頑張りました。ありがとう。メールの返信がすごいいつでも見れるようになったから見てる。キッチン NG なんで、すいません、本当に申し訳なくて。え、カーテン閉めて寝ますよ。でもたまに忘れる時あるんだよね。なんかさ、夜帰ってきてさ、なんかあれじゃん、ずっと何、暗くなる瞬間にお家にいると、あ、カーテン閉めなきゃって思って閉めるけど、結構夜遅く帰ってきたら忘れてること多い。誕生日がある、あれ、そう、今日サラちゃんの誕生日なんですよ。小宮山サラちゃんの、サラに連絡して、連絡しました。でそれでしましたよ。お昼くらいに帰ってきた。だから私14日くらい、16歳一人だけなんです。16歳一人きり。なんかそう、14日差なんです、サラちゃんと。0時ちょうどに、うん、それはしてないです。朝送った。相撲公演聞きたいこと、何聞きたいこと、聞きたいこと、そう、リアル再燃、まあ確かに。まあ確かに、そんな感じなんです。そう、16歳、でもママすぐ17になるから、やばいぞ、目を開けろ。そうね、公演あと2週間ぐらいだよ、17になる。あ、でも14日ってことはそういうことか。サインボールね、私なんか何、移動的、何、移動的に、さ、割と真ん中よりちょっと下手側に投げてた、この前の昼夜の時かな、流れなんか間に合わないとか、流れな感じでって感じです。でもちょっとね、次のサモアの公演はあれで、
あ、固定じゃないんだけど、固定ではないです、全然。そう、次のスモアの公演のサインボールはちょっとこういくって決めた。こうじゃなくてこういくって決めた。そう、マネージャーさんにこういこう、こうって言われたから、次はこういきます。前3列まで、え、そうなの？違う、私さ、私めっちゃさ後ろまでさ、多分前3列以降も行くと思う、私わかんない。でもこの前は勢いづけすぎて誰にも届かなかったからちょっとわかんないけど、私は次はもうこう行くって決めたから。で、なんかそのなんだっけ、ツイッターに私がサインボール投げてるところのスクショが上がってて、めっちゃめっちゃすごい投げてる。葵ちゃんのボールは 5列目を超え、お、5列目超えてってたって。ちょっと頑張ろう。なんか届けーって思って投げたら跳ね返ってきちゃうんですよね。ありがとうございます。なんかさ、私ジェリービーンズのジェリービーンズ、あの夢品公園の初めてのジェリービーンズの時もサインボール投げてたんですけど、こんばんは、投げてたんだけどね、その時にあまり勢いづけすぎると帰ってきちゃうってことを、私はあれなの、私は学んだはずなのに同じ過ちを犯してしまった。あれはそんなに後ろまで届いた印象ないよ。シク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 、ちょっと届けと思って投げたんだけど、ちょっと届けって思いながら横投げするね。サインボール、ちょっといきます。そうね、久しぶりだったからということで、そういうことで、そういうことで、だって、まあ、そういうことで久しぶりだったんです。だからちょっと勢いが余りすぎちゃったって。マンゴーです。スプラッシュ、デデデデデデ、スプラッシュ、デデデデデデ、スプラッシュ、デデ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 デ、スプラッシュ、デデデデデデデ、スプラッシュ、デデデデデデ、スプラッシュ。2回し目のスプラッシュの3回目ぐらいまでに投げてた気がする。で、歌わりに行ってました。サインボール、私がどれだけ成長してるかも次のスモアの見どころでお願いします。スプラッシュ。マンゴー、てんてん、意外にマンゴー、意外にマンゴー、ロマンスがチチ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 チ、みずみずしい。こんばんは。マンゴでてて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 、ね、8月のね、はるかの生誕祭も決まりましたね。だからさ、もう私の生誕祭って9月とかになりそうだよね。すごい、マンゴー、
感想難しかった。感想結局煽りにしたからだったけど。こんばんは。SS 公園。どこだろう。どこがいいんだろうな。でもなんかその構成を考えてるときに、結構端の方までみんな4人が行けるようにしたいねみたいなのを話してて、どこだろう。どこだろうな。前半ブロックは割と神手より、中央ブロックっていうのの神手よりが見えるかなと思うけど、どうなんだろうかな。ユニットはね、ユニットはでも逆転王子様はずっとあそこにいるからあれなんだけど、上手の方がいいかな。上手の方が見れるのかな。でも下手でも全然見れないことはないと思う。でもね、結構ね、4人だからその真ん中ら辺にだったら結構見れるかなと思う。去年の生誕ティー来て免許更新。私の生誕ティーですか。嬉しい、ありがとうございます。私の生誕定期で免許更新してくださるなんて嬉しいです。ありがとうございます。頑張る、ありがとうございます。勝手に運命感じてた、ありがとう。公演早くしたい、公演早くしたい。でも次の公演が決まってるのがだいぶモチベ上がる。免許更新。そっか、更新しなきゃいけないのか。こんばんは。車の免許取りたいな。土日4公演頑張ってね。頑張ります。でも全然私乗り越えられる気がする。あら、ありがとうございますね。8月どうなるか私も知りたい。どうなるんだろう。あら、ありがとうございます。8月はどんな月になるのか。7月はもういろいろ重なってたから忙しかった。楽しかった。でも8月は何やるかな。8月、とりあえず早めに宿題を終わらせようと思ってるつもり思ってるつもりなんだが、なんだかちょっともうね、私の今回の課題は、課題を終わらせるのはちゃんとちょっとずつ進めることを目標に頑張る。私の今回の夏休み課題を、それはね、そうしようって決めた。って思った。
ちょっとずつ頑張る。家庭科のがある。家庭科がちょっと、でも家庭科は好きだから大丈夫だけど。咳こっちゃうんでね。違う、なんかね、最近ね、こうやる、すごいね、こうやっちゃうの。なんか人と話しててこうやっちゃって、でもこれはなんかふざけてやってたの、ずっと。なんかはるかと話してふざけた時とかこうやってたんだけど最近ショールームでもよくやっちゃうの。なんか、いや、そうじゃなくてみたいな。さすがにでもね、親指立てる、やってたらなんかちょっとなんか癖ついてきちゃって、やばいなと思ってるところ、癖づいちゃってさ違うんだ、もともとはね、別にね、あれなんだよ、ただふざけてやってたじゃあちょっとよくないなーって思いながらやっちゃう。でも親指当たって、親指立てるところだけど、こいちゃうこいちゃうんだよね、最近の青の癖、多分あんま良くない このまま放置しちゃう。見てて、無意識あざと警察に通報されちゃう。でもなんか最近みんなあざといから、別にみんなあざといもん、最近みんなあざとくない、特にニキドラさんニキドラさんみんなあざといよ。で、私は SNS を見ながら、あの、心の底の底の底でつぶやいてるんですけど、いや、みんなあざといやんと思ってでも可愛い子がね、あざとくするのはね、もうただ可愛いだけだから、もう何でも許しちゃう、本当に。あざといナンバーワン、ナンバーワンでしょ。いや、なんかみゆみゆもさ、あざといんだけどさ、みゆみゆはさ、まあ、あざといじゃん、あざといって感じだけど、なんかちかなだと思う。私はあざといナンバーワンはちかなだと思ってるでもなんか何、それもなんかさ、なんかツンも入れるところがあざといと思う。私はツンも入れながらデレをでめっちゃデレにするとこがあざとい。なんかあざといのもあざといんだけど、ツルじゃないツン入れるのが、あのね、ちょっとあざといなと思う。だから私の中のメンバーナンバーワンあざといはチカナです。これはチカナこれはチカナ、これちかなちゃんです。みゆみゆはな、みゆみゆもね、あざといんだよ。みゆみゆもあざといんだけど、みゆみゆのあざとさはもうとんでもないものなんですけど、みゆみゆ、なんか種類が違うよね。種類が違うあざとさ。なんだろうな、あざとさ、みんなあざとい、みんなあざといよな。あざとくないメンバーはあんま分かんないかも。ヤヒもあざといなって思う
多分これさ、青が言われる、青が言うと多分みんなに怒られるんだろうな、きっと。あんまり言わないでおこう。あんまり言わないで、青ちゃんに言われたくないって言われちゃうか。こんばんは。そうなんだよね、多分アイドルだからみんな、あ、ずっと言うのはね、あの、いいことなんだよ、いいことなんだよ。ちょっとヤヒンのことは言うと怒られちゃいそうだから、怒られちゃいそうだから。でも今日のはるかのね、インスタはね、ちょっとね、あざとかったんで、めっちゃ可愛かった。カラオケしまーす。なんかさ、変わったんだけど、昨日なんか、なんかちょっと変わってるショールームの機能。よいしょ。テロップ変えます。どうしようかな。すぐ近くなのに離れて感じる。君はバスの二つ前の席。声をかけるにはちょっと恥ずかしい。何度恋をしても慣れないね。カーブ曲がり体が傾くとき、その方向は同じさ。君に重力心配し何も話せなくても、確かに今僕らは一つになる。君に重力心配し、むしろ気づかなくても分かり合える日が来るよ。窓が曇るほど乗客は多く、君の顔が影で見える。こっちもできない。喋るその声に耳を傾けて、僕は胸の奥をときめかせた。バスが急にスピード上げる瞬間、みんな一緒にのけそうだ。愛は重力フレンズ、そこにいるそれだけで、二人はそう地球を共有する。愛は重力フレンズ、存在認知されてくても、そのベクトル進めばいい。はい、君に
重力心配し何も話せなくても、確かに今僕らは一つになる。君に重力心配し、いつか同じ重さで愛について思うだろう。イエーイ、重力心配しでした。次、ダメだ、今日こそ私は リベンジするって決めてたの。今日思い出しちゃう。涼しくなってもらおうって思った。どんなプレゼントよりあなたの両手にかかるとか、あんた、このことの胸におでこつけたままずっと、粉雪が二人を包んで、街の人もり始めても離れたくないよ、この場所から永遠より一秒を長く、世界で一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日を思い出すわ。メリークリスマス and I love you。何も話さなくても流れる時間が愛を伝える。こんな意味ある夜に一緒にいられるだけで、粉雪はまだまだ山ずり二人に降り積もるけど、このままでいいよ。どんなものよりあなたは暖かい毛布、世界のどこかでささやく恋人たちの約束は、きっと今日から始まるのね。メリークリスマス and I love you。 Oh! Oh! Oh!世界で一番素敵なクリスマスイブをありがとう。いつか今日を思い出すわ。メリークリスマス and I love you。 さん、はい。世界のどこかでささやく
たちの約束はきっと今日から始まるのね。メリークリスマス and I love you。 メリークリスマス and I love you。こらえたぞ。はあ、涼しい。はあ、涼しい。イエーイ。いやー、皆さん涼しくなれたでしょうか。最近ね、やっぱりもう夏になってきて、みんな汗が止まらない季節だと思いますが、今回のこの曲でみんなの汗が引いていればいいなと思いましたが、皆さんどうでしたか？涼しくなったよ。あー、ありがとうございます。ということで次の曲に行きます。いや、やっぱり関係あるもんね、歌と気温って。見えたかな。決めたよ。あ、左の腕で私を抱いて、ここではないどこか連れて行ってよ。言葉も優しすぎて、弱い日差しみたいに届かない。いくつかの恋経験して、もっと確かなもの欲しくなった。私のことを今大事に接してくれても、愛なんて物足りない。左の腕で私を抱いて、ここではないどこか連れて行ってよ。心奪って、何も言わずに本当の気持ち情熱見せて。君はどうなの聞かれたって、私の願いなどどうでもいい。答え次第で決めるなんて思いやりのようでずるいだけよ。理屈じゃなくて悲
感情のままモラルやルールをもう全部捨ててほしい。左の腕に未来を見せて、今よりももっと素敵な景色。左の腕に全て預ける。後悔しない、ついてゆくだけ。キュキュでじゃない、左でも抱き上げられる私。遠い世界のどこへでも連れていて、頼りにしているよ。1,2,3,4。左の腕で私を抱いて、ここではないどこか行ってよ。左の腕で心奪って、本当の気持ち情熱見せて。左の腕で連れ去ってです。次はこれですね。僕は君に伝えたかった。心のモヤモヤが消えて、大切なものが見えたんだ。こんな簡単な答えが出てるのに、何にためらって見送ったのだろう。僕が僕でるために衝動に素直になろう。大好きだ、君が大好きだ、僕は全力で走る。大好きだ、ずっと大好きだ、声の限り叫ぼう。大好きだ、君が大好きだ、息が苦しくなるよ。しまっておけない、僕にできるのはこの重い言葉にすること。なぜかさっきから空を見てるだけで、瞳がうるうる溢れて止まらない。僕たちがあの世界は誰かへの愛で満ちてる。絶対に二度と話はしない。絶対に誓う、絶対にやっと巡り会えたんだ。絶対に君を絶対に幸せにしてみせる。聞いてほしいんだ、
ことが好きだ。声の限り叫ぼう。大好きだ、君が大好きだ。僕の愛しさよ止まって。大好きだ、ずっと大好きだ。風の中で叫ぼう。大好きだ、君が大好きだ。息が苦しくなるよ。しまっておけない大声ダイヤモン。勇気を出して会おうよ。黙っていたそのままさ、恥ずかしくなんてないんだ。好きって言葉は最高さ、好きって言葉は最高さ、好きって言葉は最高さ。感情を吐き出して今すぐ素直になれなれー。ギフトありがとうございます。あと1曲いけるかな。あと1曲歌います。急げー。今日の最後の曲はこちらです。呼吸をするたびに高鳴るんだ。人を愛したその時から生きることもて素晴らしくなる。そうだ、誰かのため何かしたい。今素直に思ったのは愛の連鎖なんだろう。世界の人よ、共に歌おう。願いのすべてこの歌に込めて。手と手つなげば分かり合えるんだ。みんな一緒に幸せに。涙が溢れたら思い出すんだ。そばで誰かが見守ってる。一人じゃないよ。どんな時でももっと人のことを信じてみよう。そう、世の中そんなに捨てたもんじゃないんだ。世界の人よ、歌っているか。言葉なんかが違ったっていい。大きな声で歌い続けよう。きっと未来は一つになれるはず。いいだ、懐かしい。世界の人よ、共に歌おう。願いのすべてこの歌に込めて。手と手つなげば分かり合えるんだ。みんな一緒に幸せ
幸せになろう。イエーイ。音波ありがとうございます。ということで、明日の夜ご飯を発表したいと思います。どうしようかな。今日ごま豆腐だったからごま豆腐だったから、はい、ありがとうございます。ごま豆腐だったから、卵豆腐って言おうとしたけど、それはちょっとやめとく卵豆腐って言おうとしたけど、やめとく、やめときます。どうしようかなみんながガリガリのカリカリになっちゃうから、どうしようどうしよう。ダメだ、ちょっとまだ決まってないみたいで、すいません。いつもここから声かけてくださるんですけど、ちょっと声かけが遅くて、あ、ちょっと自分で決めなきゃ。どうしよう、どうしようかな、どうしようかな。あー、どうしよう、あー、どうしよう、どうしよう、どうしよう、あー、どうしよう、どうしよう。食べ物って何ある？っていつもなるの。先生ありがとうございます。ああ、どうしようかな。ああ、時間がやばい。53分。どうしよう。どうしようかな。どうしようかな。先生、ちょっと助けてください、先生。何？今忙しい、今忙しい、あ、今忙しい、すいません、あ、ちょっとやばい、ちゃんと自分で決めなきゃ。どうしよう、やばい、なんかコーヒーゼリーとかしか頭に浮かんでこない。どうしよう、待って待って待ってあ、決めた、決めました。明日の夜ご飯を言います待って待って待って、忘れた、待って忘れた、待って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 、あ、決めた、行きます。明日の夜ご飯はじゃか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 じゃん、唐揚げです。ちょっと王道行きました、王道行きました、王道行った、王道の唐揚げ。まあ唐揚げ無理ですって人あんまり聞かないから、みんな大好きなのかなって思って、先生もいいって言ってたし唐揚げで。ということで、明日の配信時間は夜の20時から配信するので、9時じゃないよ、20時だよ、ということで、明日は夜の20時から見に来てくださいという感じで、スクショタイム、今日のスクショタイムのポーズはこれで、やっぱさ、なんかこれだけじゃさ、ちょっとこうしたらあざとくないけど、これだとちょっとあざとくなっちゃう。で、こうするね、こうする、あ、こうする、あ、こうしよう、はい、ということで、皆さん、スクショタイムでした。ありがとうございます。
いつもたくさんスクショしていただいて。眠いね。ランキング読みますね。眠いね。ランキング見ますね。みんな今日もお疲れ様。よいしょ。いきます。13位、おキュートさん、ありがとうございます。12位、MS さん、ありがとうございます。11位、新潟カズさん、ありがとうございます。10位、イオミン A さん、ありがとうございます。9位、ヤマピーさん、ありがとうございます。8位、シロさん、ありがとうございます。7位、ジンさん、ありがとうございます。6位、テールさん、ありがとうございます。5位、キンドウさん、ありがとうございます。4位、マーセルさん、ありがとうございます。3位、ポンポンさん、ありがとうございます。2位、みなさんさん、ありがとうございます。1位、ヨクンさん、ありがとうございます。みなさん、今日もありがとうございました。ということで、また明日夜の20時にお会いしましょう。という感じで、明日の夜ご飯は、唐揚げです。キウイが変わった？本当だ、キウイ、タカラさん、ありがとうございます。ありがとうございます、皆さん、本日も。ありがとうございました。